はいはいはい。はい、地下倉庫から実況を撮らせてもらってます。はい、ちょっとこの子がね、懐いてしょうがないですね。はい。はいはいはい。また入ってきました、ここにね。キティちゃん。はい。キティちゃん。ん？キティ。キキちゃん。キキちゃん。キキちゃんと。もうね、キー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 鳴くからキキちゃんというふうにも言いますかのね。キティちゃんですけど、キキちゃんでね。はいはい。キキちゃんとも言いますね。キキキ、あ、キキキ。はい、すみません。じゃあ今日もね、地下倉庫から実況を撮っていきたいと思います。はい。はい、今日はちょっと小包みが届きましたんで、はい。こちらはね、はい、箱なんですけども、はい、こちらは何が入ってるか、僕最近ね、日本版のネオジオミニも注文しまして、はい。で、ネオジオミニかオードロイド X14 の本体かどちらかですね、どっちが入ってるかということで、はい、見ていきたいと思います。はい、どっちが入ってるかは分かんないですね。はい、まあ、念のためにオードロイド X14 専用アダプターとかね、このレトロパイも用意してきてますね。はい、はい。じゃあね、これね、面白いのがですね、これちょっと住所隠さなきゃいけないですけど、ここに、あ、ちょっと分かりにくいかな。ちょっと分かりにくいね。ちょっとごめんなさい。はい。で、ここにね、まゆゆって書いてるんですよね。まゆゆカフェって書いてるんですよ。佐藤まゆみって書いてあるんです。まゆゆカフェね。はい。お店の名前がまゆゆだから面白いなと思いまして、それでちょっと紹介させていただきます。まゆゆカフェから届いたゲーム機、どちらでしょうか。はい。開封してみたいと思います。どちらが入ってるかすごく楽しみですね。はい。キティちゃん。はい。キティちゃん、ここにいますね。はい。キティちゃんね。はい。いや、もう僕の足元にくっついて仕方ないですね。ね、はい、じゃあね、開けてみたいと思います。はい、あー、これはもう完全にあれですね、中華ですね。中華、なんかこれあれですね。はい、あ、完全にこれオードロイド X14 ですね。はい、これはなんか、なんていうのかな、空気というかね。はい、かわいいな、キティちゃん。足元にくっついてね。キキ。はい。はい、これね、こんな感じで入ってますね。オードロイド X14 本体ですね、これね。やっと届きましたね。2週間ぐらいかかったんじゃないかと思いますけど。はい。キキちゃん。キキちゃん。キキちゃん。
キッキちゃん、はい、キッキちゃん、ちょっとハサミがないとダメかな。キキちゃんもね、中華ゲーム機楽しみなんでしょうね、おそらくね、はい、かわいい、はい、こっちが本体かな。オードロイド X14 って書いてます。はい、セガサターンがね、プレイできるゲーム機ということで、こっちは、あ、そうか、 AC アダプターそういえばついてるんだったね。でもね、僕買ったんですよ、わざわざ AC アダプター。なんでかっていうと、日本のね AC、 日本の AC アダプターじゃつかないんですよ、こういうなんか、なんつうの、こういう感じになってるんで、日本のねコンセントじゃないんですよね。だから買う必要があったから買ったんですけど、ついてるのはこれね、使えないタイプの、こんなんないですからね。ね、うん、一応ついてるのはいいねんけど、あ、これか、これか、これや、あ、こんなんついてるんや。あー、じゃあ買わなくてもよかったですね。まあでも2つ持っててもいいけど、別にこれを言うたらここにくっつければいいんですね、こうやって。あ、そうか、こうやって使えるわけやね。でもこれ日本のやつで、まあ使えるかどうかわかんないですけど、まあ一応でも持っててよかった、うん、入ってるからまあよかったですけど、これこれで、はい、まあ、別でね、買いましたけど、僕ね AC アダプターで買ったのがこれですね。はい、こっち、これがこのタイプで買いましたけど、はいはい、そっか、まあ一応これ一応今日これ使ってみましょう。これでもしダメだったら、こっちを使ってみます。これ同じですよね、同じじゃないですかね、これ国産コンセントのここの、あ、同じ、うん、同じですね、長さも同じですし、うん、使えそうですね、これでも、うん、よかったよかった、それだったら、はいはいはい。で、こっちが本体になりますね。はい。こんな感じになってます。はい。なんか、箱が汚いですね。えらい、なんか、ぐちゃぐちゃになってるというか。はい。いやー、やっぱ本体裸ですね。はい。しかもこれ、袋めっちゃ破れてるし。はい。オートロイド X14 のこれ本体です。こんな感じですね。はい、なんかファンがついてますね、はい、こういう感じになってまして、はい、こうなってますね。ここにオードライド X4 って書いてますね。いや、これね、ケース売ってないんですよね。売ってないとか、売ってるけど Amazon でケース9000いくらとかするんですよね。ケースめっちゃ高いんですよ。これしかも汚れてるやん、ここちょっと皆さん分かりにくいかもしれませんけど、ここ黒くなって汚れてるんですよ。ホコリがついてるんですよ、これとか。中古か、これ。めっちゃホコリついてるやん、これ。中古なわけないよな。新品で買ったもんね。まあまあまあ、いいけどね。これ、ホコリじゃなくて、あれか？炭みたいなのがついてるの。炭みたいな、なんか黒、なんかね、黒いのがついてます。ホコリじゃないですね。炭ですね。炭みたいなのがついてるっていうか、まあまあ、いいか、まあしょうがないね。まあいいよね、それぐらいね。はい。これね、2万ぐらいしましたからね。あ、2万じゃないか。2万じゃないです、ごめんなさい。1万2000円ぐらいかな。はい。で、これ、オードロイド X14 ですけど、これよりもう一つ上のやつ、オードロイド N2 っていうのがありまして。で、あと、オードロイド N2 プラスっていうのがあるんですけど、N2 プラスの方がいいんですけど。そっちの方も同じぐらいの値段で1万2、3000円ぐらいで、まあ、他の通販サイトでは売ってるようですけど、Amazon では2万3000円ぐらいで売ってましたね。オードロイド X、N2 の方はね。はいはいはい。一回一回答えてくれてますね、猫ちゃんね。返事してくれてますね。はい。そういうことらしいです。はい。多分僕に話しかけてると思ってるんでしょうね、この猫ちゃんはね。キティちゃん、キティちゃんね。はい。はい。
すごいな。一回一回返事してくれるね。はい。で、これね、ケースがないんですけども、ちょっとね、僕ね、このラズパイ3専用のケースがあるんですけど、これ使ってないんですけど、一応合うかどうか、合わないとは思いますけど、一応持ってきました。はい。合わない、でも多分合わないでしょうけど、なんだこれ。あ、ファンがついてるんですね。はいはい。ファンつけようと思ったらつけられる。だいぶ前に買ったんですよ、これ。2年ぐらい前に買った、ラズパイ2専用のケースなんです。これ、あの、NES の形した、あの、外国のファミコンですね。はい、あー、でも無理か、これやったら。そうそう、無理やね。ここに入れられないですね。これ合うわけないよな。ラズパイ2専用のやつですか。合うわけないですね。普通に考えればね。はい。ラズパイ2ちゃうわ。ラズパイ3専用のやつなんで。あ、無理ですね。うん。普通に考えて無理ですね。はいはい。いやね、裸で使うってのは怖いですけどね。もう耳なかったですね。じゃんね。はい。ちょっとこんな感じでちょっと使わなきゃいけないんで、裸状態でちょっと怖いんですけどね、まあ、早速これでちょっとね接続してやっていきたいと思います。一応まあ確認すると、ここが USB 挿すとこですね。コントローラーとか、はい。で、こっちがここにもありますね。USB 挿すところ。で、これ AC アダプター挿すところですね。これが HDMI 端子。で、これが SD カード端子ですね。マイクロ SD のね。はい。という感じだと思います。はい。これ、下手に変なとこ触ったら怖いですね。これね。落としたりなんかしたらもう一発で終わりそうやな。これ、ケース欲しいですけどね。ケース9000いくらとかですから、買えないんですよね。怖いっすよね。このまま使うのもなんか。はいはいはい。キキちゃんは。キキちゃんは。AC アダプターちょっと挿してみましょうか。早速ね。やばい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 、ちょっと待って。この機械を舐められたらやばいわ。あ、機械を舐めないか。キティちゃんは、キティちゃんは、キティちゃんはもう、はいはい。キティちゃん、僕の手を舐めようとしてくるからね。痛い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 、噛んできたよ。はい、エースアダプター。で、これをね、ここに挿しますね。ここに挿します。はい。電気つきましたね。はい。それで、一応このコントローラーも挿します。これ、あの、レトロフリークのコントローラーですけど、これまた後で設定しなきゃいけないと思いますが、ちょっと待って。あかんよ。あかんよ。キキちゃんはもう、キキちゃんは、はいはいはい、くっついてしょうがないです。あ、やばいやばい、待って、キキちゃんはもうラズパイに今触れたやんか、俺。一回ね、外に出しましょう。これはちょっとね、進まないです、ね、進まないでしょ。
はい、すいません。ちょっと追い出しました。あまりにもね、隙間取るからもう、作業進まないんでね。しかも、ね、ラズパイ触れられたらさすがにやばいので、ラズパイっていうか、オートロイド X4 にね、触れられてなんかね、変なとこ触られても困るんで、壊れます。下手しか壊れますからね。で、これを、